相鉄線沿いのうまいラーメン屋紹介していくぞ。横浜駅スタイリッシュでこだわりの詰まった浜トラ、平沼橋駅王道豚骨ラーメンの玉型、西横浜駅サービスで茹で卵もらえる光屋、ここから保土ヶ谷区天王町駅、卓上調味料で自分好みにカスタマイズの極み屋、和田中駅むしろそばに近いエビ天ラーメン、上星川駅麺がうまい上星商店、西谷駅北海ラーメンの磯ジャン麺、ここから旭区にワイルヨ鶴ヶ峰駅煮干し系の小西、二俣川駅あごだしの効いたサムライ堂、希望が丘駅昔のヤンキーみたいな当て字の麺屋えぶり、ここから瀬谷区三月夜駅黄色と黒の看板鬼頭ラーメン、瀬谷駅まさかの個人店なしチェーン店ラーメン花月、ここから大和市にはいるよ大和駅、まずくもなく特別おいしいわけでもなく高くもなく安くもなく駅から遠いわけでも近いわけでもない一トン、相模大塚駅塩ラーメンがいいささやん、ここから海老名市にワイルヨ相模の駅ちゃんぽんのは片どんたく、柏台駅は田舎すぎて飲食店なし、終点海老名駅豚ラーメン緑川、横浜平沼橋西横浜天王町星川和田町か三星川西屋、鶴ヶ峰二俣川希望が岡三月寄せ屋、大和相模大塚相模の柏台海老名、ここに住んでいたら体臭くなりそう。